皆さんこんにちは、アトラスの山本明康です。皆さんこんにちは、アトラスの小池正義です。今日はですね、こちら、13騎兵防衛圏プレミアムボックスの、開封の儀を行いたいと思います。早速、出していきましょうか、はい。それではまずはプレイステーション4専用ソフト、13騎兵防衛圏です。あ、裏に応募券があって、はい、オリジナルテーマとアバターが、入手できます。プロダクトコードチラシです。豪華版向けの、アバターとテーマ。ペーパークラフトです。最後に132ページ、大ボリュームのシークレットファイルです。それではシークレットファイルからご説明させていただきたいと思います。全132ページ、かなり厚みがあるものでして、ざっとこんな、それでは少し中をですね、詳しくお見せしたいと思います。表紙から上谷さんの書き下ろしの素敵なイラストがございまして、クラベ君のですね、キャラクターデザイナー平井さん、ディレクター上谷さんのですね、コメントを記載していただいております。それぞれについてのコメント、はい、これがキャラクター全員13人全員にですね、コメントの方を頂戴しております。なるほど、それは読み応えありますね。はい、では次は、ペーパークラフトにの説明です。で、まあ、あの冊子なんですけど、まあ、表読んで、まあ、プラモデルの箱のようなものをモチーフにしてデザインさせていただいております。早速中なんですけど、開きますとペーパークラフト組み立て説明書というものがございます。まあ、用意していただく道具だったり、作り方っていうのが詳細に書かれてますので、で次の工程ですね、これちょっと見ていただきたいんですけど、あの、まあ、1番っていきなり説明があるんですが、クラベ君がですね、これは胴体だねというふうに、説明してくれるんですよ。で、あの南ちゃんも胴体の、そこに接着してねと、これを今何を作ってるのかっていうのが分かるような形でですね、各キャラクターがそれぞれ応援していただくと。でこれ1枚あるんですけど、何の説明もないんでご説明しますと、これ完成した後に台座として敷くものになってます。第2世代なので G2、まあ、ペーパークラフトなので夏季限定に書かせていただいております。でここから先が特殊な印刷で見えますでしょうか、このキラキラの、ね、合成な仕様での印刷になってます。なので、ここ切り捨てていいところをグレーでなってまして、それぞれのパーツについてもキャラクターがこのパーツは喉元の十字だねなんで、切ってる最中にこのパーツ何なんだろうっていうふうに戸惑うことがないようにですね、はい、それではこのペーパークラフトを組み上げると完成形が、こちらになります、はい、皆様お分かりになりますでしょうか、はい、こんなにキラキラとですね、はい、輝くペーパークラフト、これまでなかったと思います、うん、しかもですね、これペーパークラフトなんですが動きます。これバラバラに動くんですよね、これね、はい、腕もですね横にこう広げることができます、はい、組み上げた後にもですね、部屋に飾っておきたくなるようなものになったかなというふうに思います。ですのでぜひご購入いただいた皆さんは組み上げていただければと思います。色紙は驚異のメカニズム、アトラスペーパーモデルが化け物か。13騎兵防衛圏プレミアムボックス、ぜひよろしくお願いします。